はい、おはようございます。朝ですね、朝7時綺麗に片付いてますね。なんか片付けてくれましたこれは味噌汁、昨日の汁だね。さてさて、今日はどんな人生を生きるねということで、冷蔵庫を見てみますと鮭があるね。それからこれはなんだ、昨日のなんかだね、残ってるね。必ず少しずつ残しながら食べていきましょう。そうすることによって、様々なことがいいことがあります。これはもつだね、昨日のもつの残りだね。今晩またこれ温めて食べます。毎日毎日少しずつ少しずつオーバーラップさせていくことによって、美味しい美味しいがね残りますね。これトマトだね、トマト。あ、これミートソース残ってるまでね、なんか作るんですな。これが刺身だね、刺身ね、昨日作ったやつね、美味しそうじゃな。はてさて、今日はなんか、まあ豆腐があるからね、味噌汁を作りましょう。ピピなっております。それでこれはな、これ白子だね、白子か、白子焼いて食べよう。それで同じように焼くんだったら、これね、丸干しイワシ、昨日あの干したやつが残ってますからね、これも食べましょう、美味しいぞ。丸干しイワシ、丸干しカントリーなんじゃおい。で残ったものを見てってやると、おうおう、手羽先ですね、手羽先、手羽先やります。手羽先やっつけちゃうか。手羽先はね、唐揚げにするか蒸し蒸しするかだな。蒸し蒸しでいくか。今日は手羽先を蒸し蒸ししましょう。蒸し蒸しっていうのは、よいしょ、これでね、圧力鍋、圧力鍋まだちょっとちゃんと洗ってないんで、これから洗ってね、うん、これは昨日はね、豚足をね、圧力鍋でやっつけました。圧力鍋ってさ、蒸すのに使うとすごく面白いさあ、今回もムースも作ってみましょう。料理ってさ、いくら何度も何度も新しいことにチャレンジしないとダメよね俺そういうの好きだからさ。なんで手羽先をまずちょっと蒸して、蒸し上げたところで、それをこう、なんかね、次は蒸し上げたところで、それに醤油で点々して味を入れてあげよう。それがいいと思います。それがいいと思います。またやそう思います。またやん、おいしいおいしいだよ。ちょっとできるかどうかやってみようね。多分10分でいいと思うな。そんなもんじゃろ。10分で終わるんですよ。10分蒸して、手羽先をね、10分蒸して、その後でやっつけちゃいましょう。でも10分蒸して、あー、ちょっと型が小さいのと大きいのがあるね。まあ当たり前か。タタタティタン、よいしょ。こっちが切ってます、いつもね。
こっちにも入れた方がいいんだろうけど、前入れたらすごく大変でさ、入れるのが。だからちょっとこちらだけをね、入れてみてますね。蒸すだけだとね、ちょっとだけ味わいが足りないね。よいしょ、ね、塩を振っておきましょう。塩を振って蒸し蒸しですね。でシューって言ってたら10分で自然にカチンと落ちたところがあるんだね。よいしょ、はい、スタート。で丸干しと白子を、丸干し菓子と白子をちょっと待ってね、これちょっともう洗わなくて、魚焼きのね、なんでみんな魚を自分家で焼けないかって言ったら、まずさばけないでしょ、魚。それと魚焼き器洗うの大変だから、これはもう本当にそう、僕もそう、こんなに大変、魚焼き器嫌だったの、洗うの。だから何やったかっていうと、魚焼き器洗わないでパイ皿の上に揚げて焼いてたのね。それいい場合もあった、パイ皿に揚げてたけどね。ただダメな場合も多いね。油が逃げないから。僕は油が逃げない料理方法の方が好きなんで、子供とかは嫌だよね。油は生臭いとか言って。怒られちゃうね。こら怒るな。丸干しは塩一匹でいいかな。この間こう割ったら内臓がみんな出てちゃったんでね、一匹をそのまんま二匹焼いちゃおうか。まあいいか、俺一人だもんな、食うのな。また夜焼けばいいね。はい、で白子ですね。白子鮭の精子の部分ですよね。これをこの間は醤油でやりましたけど、今日は醤油使わないでただ焼いちゃいましょう。5分で返して5分でもう5分だね。丸干しはちょっと時間食いそうですよね。つまり食事を朝作るっていうのは、朝食う分だけを作るっていうのは考えない方がいいですね。そうするともう毎回1日3回作るなんてできっこないんだからね。でこれは1分の汁だけど、冷蔵庫を入れておいて夜仕立て直して食べます。もうちょっとここにいろんなもの入れてね、見直しますね。でこの夜の汁は何が出るのかというと、しゃぶしゃぶ肉が入るのがねメインになりますね。よいしょ、まずじゃの。で味噌汁は豆腐だね。ね。僕は味噌汁の中にね、具を3種類以上入れるっていうのをルールにしてて、
なんじゃそのルールって言われるの、なんじゃそのルール。3種類以上ってのはまあ別に何でもいいんですけど、美味しいんだよ。はい、圧力がかかりましたから10分でいいかね。はい、10分スタートしました。これね、ピッポッポッチが出てて10分だね。で、味噌汁を作って、ちょっと肉でも焼こうかな。さっさと今日の一日は、だいたい食事のね、パターンができますね。もちろん子供とかは、炭水化物がいっぱいある食べ物好きで、だし、それを食べても別に問題はないんで、まだ体が元気だからね。とにかくキノコ一番、キノコ一番ね、キノコ一番。豆腐をどのぐらい入れるかは問題だね。よいしょ、豆腐ね。おお、危ない。豆腐は生で食うことが多いんでね、できるだけ匂い嗅いでやりましょうね。ちょっとぬめっとしてる感じするじゃない。ここの豆腐は本当にすごいいい豆腐なの。だから足が速い、すぐ悪くなる。悪くならない食い物なんて僕のもんね。まあ僕が勝手にそう思ってるだけですけどね。こういうふうに横に切ったら縦に切る人多いんだけど、縦に切ると水から上に出ちゃうからね、横に切ります、ここは。で、麺入れる。あ、いざ、これ塩、塩抜きしとかなきゃダメだ。わかめはね、塩わかめが美味しいと思うよ。乾燥わかめより絶対美味しいと思うんだけどさ。うまそうやったね。なかなか扱いが難しいからね。まあ塩抜くだけなんだけどさ。慣れねえとね、生わかめはすぐ使っちゃって焦げちゃう。塩わかめは塩わかめで、なんか塩がうまく抜けないと嫌だなって思ってね。この世は難しいね。こうやってこのこれもいいです。塩わかめを落としたら下がちょっとしょっぱくなりましたね。で、これね、顆粒だしを入れたんでしょ。顆粒だし入りました。で、豆腐よりもちょっと太めにネギをピピピがなりました。これ乗った時は全て、中断してこっち行きますね。優先順位高し。よいしょ、おお、いいね。これがあれだね、これが白子だね。白子こう上に飛び出すと大変だからね、こうやっておきましょうね。白子は醤油でやった方がうまいよね。はい、じゃあもう一回、1、2、3、4、5分ね。もう5分やったところでひっくり返してみましょう。それで、ネギネギのね。ネギの青いとこね。色が変ったやつです。ここの部分はね、斜めに切ってやってみじんに落とすというのが僕は好きだな。ちょっとやっぱり青臭いことが残るんだよね。このぐらいの大きさが僕が好きだね。ガラガラに立ったところをちょっと入れてみないとね、困りますね。で、こうやって切るともうアクが出てるから、それを洗った方がいい。
あとネギがなんか有効利用されてるっていうのもいいね。有効利用。細かく切っちゃう今日。はい。これがじゃあもう。汁ぐらい味噌汁が入ってもいいよね。うん、グツグツいってます。食べましょう。お、これまた弱火にしてるね。手羽はもう少しだからね。手羽でネギ使うんですけどね。あ、いかん、味見しなきゃ。あ、沸騰してたらダメだよね。もうなかなかうめえな。でももうちょっと出汁強くてもいいね。使ってます。毎日毎日出し取ったのがやんねえからね。たまになんか作るときには出し取ってしますけどね。よいしょ。そうだよ、こっちは。おお、うまそうじゃの。このの白子をちょっとね、醤油で照り焼きに使います。タルタル、醤油くっつくとね、味が入ってくれるのと、中までいろいろ入ってきますよね。それでこれイワシはもういいやよね。もうちょいかな、もうちょいだな、よし、もうちょいこうやって上向けて焼いてみましょう。こちらは、もうゴロゴロって見えてるから、はい、こう離してやって、ね、こんなにいっぱいなんか入ってるのね。乾燥わかめもいいんだけど、チャンスがあったら塩わかめとかね。で、ここで、お、もうねえじゃん。これ柴田で買える味噌で一番高いです。地元のあの味噌屋さんの味噌でね、やっぱ高いんだよね。みたいな600円くらいするのね。普通これ一番安いのに100円ってもらうからね。じゃあそれ、まあ、味噌が6倍も値段違うのだから、やっぱ高い方がいいんじゃないのって思っちゃうよね。ちなみにこれの次に買ったのが300円ですね。ただいま財政なんでございます。はい、ピピピピ言いました。丸干しはもういいですね。もううまい、うまい、いい子だね、いい子だね、いい子だの、いい子だの。で、ほら、丸干しも真っ黒焦げスープだね。これうまそうだね、これ食います。白子の方がまだだね、ちょっと。っていうか、もう一回これかつけてやって乾かす感じだね。こうやると
変わりながら味が中入ってくるよね、醤油がね。これがうまいんじゃの。白子ってなんか気持ち悪がられることが多いんだけど、まあ気持ち悪いよね。鮭の金玉やで。3分間を弱火でいきましょうかね。そんなもんでいいでしょう。で、ここが出来上がってきてるから今度はよしよし、これ味噌もらったね。これ止めます。よいしょ。10分熱々まで蒸しましたから、蒸し台をして熱くしますよ。これネギをね、みじん切ります。ここで醤油が入って醤油でつけて蒸し上げたんだけど、今日もうちょっと人は火にしましょう。火と火で、火と火で、はい、こっちですね。まず手羽先を、乾燥してる生姜なんで、これでね、生姜もどのタイミングで入れるかっていうのは難しいことなんですけど、僕は最後に入れますね。指すれ指すれって思ってんだろうみたいな。よいしょ、焦げるぐらい焼き入れちゃいましょう。そうするとちょっと美味しいのになりますね。ここ焦げてますね。あー、これあれだね、すごい入っても美味しいかもね。オイスターソースも美味しいかもね。うん、
なかなか難しいよね。手羽先生だと辛いよ、本当に。ブラシメジが入りました。手羽先が生だと、本当にね、これ中まで味に入る、火取らないから、辛いですね。で、ネギ、ネギ、ネギ。ネギ、ネギ。で、ちょっと強めに味を入れたいときには、お砂糖ね、これお砂糖にしてます、ここにね。で、ずいぶん、ずいぶんなんて言うんだろうか、脂肪が、脂肪っていうかコラーゲンっていうかね、そういうのが外に逃げてってるんで、ね、焦がしネギ醤油だよね。焦がしネギ醤油で美味しそう。朝からなんか酒のつまみ作ってるぞ、おい。あ、ビール飲んで。ね、こうやって、ここで入りますね。うん。朝からビールのつまみを作ってるマサヤでござる。で、こうやって飛ばしていきます、酒をね。酒を飛ばしながら味が入ってるでしょ。好きな人はここで、片栗で固めたりもするだろうけど、僕はあんまり片栗で固めるし、ね。で、ここに、日本酒が入りますね。それは鍋の中に、入ってた旨味を、またこれね。で、入れ込み出して、手羽に育てます。うまそうじゃの。で、この出汁の強いところで、煮てあげよう。うまいじゃん。OK。はい、これだね。すんだ、警察はいらないよ。うん、いらねえよ。すまねえよ、お前。ダメだ、すまねえ。勘弁ならない。で、しらこね、しらこ、これも。まあ、白子、今日の白子はこれはあれです。予行演習。今後出てくるからね、ものすごくたくさん。だからその時これ、美味しく食べれるかどうかね。なんだろうね。今日のご飯、朝ご飯は俺の朝ご飯こんなのだよ。まあ、でも、戦争みたいな感じで起きてもな。うん。
ここにイワシが入りますね。お、イワシ入った。こんなぐらい食えばね、大体お腹いっぱいだよね。トマトとかなんか切ったりもしたけどね。味噌汁は何だろう。今日なんか具沢山味噌汁なんで、こんな感じのね、具沢山味噌汁出ました。あとなんかキャベツでも切るか。はい、くたびれました。もうちょっと食って少し休みます今日は日曜日、僕午後からちょっと新潟で映画見てこなきゃいけない、見てこなきゃいけない緑がね、夜明け前っていう、あの精神疾患の方々をこうやる病院、あの記録した昔の話なんですけどね、ちょっと楽しみですね。なんか図書館で自主上映みたいなのがありますね。はい、ということで、なんか魚、野菜食いたいね。キャベツの豚だもん。じゃあ今日も元気に一日過ごそうね。ほう。